はい、こんにちは、レイです。この間ですね、ヤマハの MT-10SP の動画を作ってる時に、もしかしてこういうヘルメットもありなんじゃないかなと思って、アライヘルメットのツアークロス3のデツアーっていう、デザインのものを紹介したんですけども、今回もちょっとヘルメットのお話なんですけども、今たまたま撮影用にですね、アライヘルメットをいくつか借りてましたので、まあ、空張りどんなものがあるのか、あとどういう機能があるのかっていうのをちょっとさらりと、振り返ってみたいなと思うんですけども、まずですね、今回紹介したいのがツアークロス3っていうヘルメットなんですけども、それがですね、こちら。はい、こんな空張りがあります。いろいろあります。手元でちょっとカンペ見させてください。ですね、今回ですね、このうちちょっとお見せしたいのがですね、グラスホワイトっていう白いやつ、それとグラスブラックっていう黒いやつで、前にデツアーっていうモデルのブルーをね、紹介してますね。で、今回はですね、ビジョンというデザインの中から一色紹介したいなと思ってございます。激しく余談でですね、全然本編に入らず余談なんですけども、これ我が家のですね、僕の書斎なんですけども、引っ越してきたのが3月ですね。でね、エアコンをね、未だにつけていなくてですね、そしたらもうね、真夏になってしまいまして、この部屋今ね、サウナのように暑いです。もうね、汗とかね、顔の脂が浮いてきちゃってて、もう超絶暑いんですけど、皆さんと一緒にですね、夏の気分を味わいながら、動画を作っていきたいなと思います。はい、それではまずはですね、このツアークロス3のグラスホワイトというヘルメットなんですけども、まあ、これがどういったものかと言いますと、ですね、ここの後ろにですね、フルフェイスの RX7X というのが並んでまして、あとそれに1個前の、もう型としては古いんですが、先代の RX7RR5 というものが並んでるんですけども、あんな感じのまん丸のつるっとした棒体が、いわゆる皆さんが一般的に想像するヘルメット、子供たちがきっと絵に描くであろうヘルメットって、そういう形だと思うんですけど、これですね、顎がこんな風にとんがってるわけですね。で、ここバイザー後で飛び出てるんですよ。で、これはシールドをもこうやってついてくる、締めることができる。で、これをシールドだけを外しちゃってゴーグルを使うこともできる。だから使い勝手としては、オンロードオフロード両方のシチュエーションで使えるヘルメットなんですね。そういった意味で、まあ、デュアルパーパス、2つの理由とか2つの使い勝手、2つの用途っていう、英語がデュアルパーパスという言葉なんですけども、そんなヘルメットでございます。で、まあ、どちらかというと当然オフロードイメージの方が強いものだとは思うんですけども、例えばこのバイザーね、僕もね、オフロード自分で行ってラリーとか出るまでね、このバイザーってただの日よけで、あの、日焼けしなくていいじゃんくらいにしかよく分かってなかったんですけど、これね、前からね、前走ってるバイクのリアタイヤが砂利とか石とか砂をこう巻き上げてくるんですよ。で、前から飛んでくるものって、よっぽどその10段ぐらい速いね、あの、初速からバーンって乗ってきたまっすぐ飛んでくるものじゃない限りは、放物線を描いて上からこう落ちてくるわけですよね。っていう時にこのヘルメットをかぶってると、このバイザーが上からの、前からのものを止めてくれるっていうこと、役割があるんですね。で、あと、もう本当に前のバイクにこうくっついて、ビタビタにくっついて、どうしても抜きたくて接近せざるを得ないシチュエーションでは、もう前のバイクがね、あまりにその土を巻き上げてくると前何も見えなくなっちゃうんだけども、そこでせめて前輪、自分の前輪と前のバイクの後輪ギリギリの本当に低い視界さえ確保できれば、ギリギリついていけるっていう時に、これこうしゃがむことで、下を見れば石とかに当たらずに視界をギリギリ確保できるものだと思って、僕はそういう風に使っております。で、これね、普段のツーリング行く時には、あの、このシールドを例えば、あの、スモークシールドの黒いやつにすると、日中ね、日よけができて、あの、サングラスとして便利なんだけど、それ夜になると見えにくいじゃないですか。で、そこでシールドを現場まで持ってって、それぞれね、クリアとスモーク交換できればいいんだけど、なかなかそうやって使うことって難しくて、皆さん一つの1枚のシールドで中にサングラスを使うとか、いろいろ工夫されてるんじゃないかと思うんですけども、贅沢言えばシールドね、何種類か時間帯とその光の強さとかに合わせて変えたいんですよね。で、雨が降ったらそれはそれでレイン用のシールドにもしたいし、まあ、そういったことがなかなかできないので、そこでこれが便利になってくるんですね。これなら雨も同じように、ちょっとこうね、ちょっと下を向くことで雨もね、ちょっと避けてくれますね。で、ここのシールド、これ今ね、ライトスモークがついてるんじゃないですかね。で、日中確かに眩しくても、この
バイザーを日よけとして使うことで多少の日差しから顔を守ることもできますね。あの夏にバンバンツーリング行くと、ここ日焼けしませんか、もうなんかずっと外の仕事が顔がだいぶ黒くなってきちゃったんだけど、ここだけ日焼けすることありませんかね、さヘルメット焼け、それがねちょっとしにくい。だから僕はなんかあの最初買った時はコスメメットだなとかなんか言ってたんですけど、だから女性で日焼けしたくない方はこのシールド、もともと UV カットされてますけども、さらに日を避けられるという意味でこのバイザー付きのヘルメットいいかもしれないですね。でこれですね、シールドだけを取り外して撤去して使うこともできるんですけど、僕がですね実は初めて買ったちゃんとしたヘルメットが粗いヘルメットだったんですね。でそれもですねまだ置いてはあるんですけども、今回このツアークロスでお見せしたいんですけど、こんな風になります。じゃじゃん、ででん、これどうですか、バイザーを取っちゃいました。そうすると、まあ、ライヘルメットですよ、ターミネーターモードって言ったりするんですけども、まあ、ちょっとフルフェイスのまん丸型風になりますよね。ここが丸く仕上がる。ただこの顎の出っ張りの部分がかなり凛々しい。強そう、かっこいい。僕はですね、この状態にしてネイキッドのバイクにずっと合わせてました。その時乗ってたバイクはですね BMW の K1200R っていう4気筒の、でっかいネイキッドのバイクだったんですけども、車体はですね、黄色で派手な色だったんですけど、ヘルメットは、マットガンメタリックみたいな色、マットブラックみたいな色でバイザー外してこんなデザインにして被ってました。これかっこいいでしょ、これいいでしょ、これどうです、これなんかあの海外製のヘルメットとか、アライ以外のヘルメットでとんがったデザインのものが今まあ旬なのか、そういうのが多くて、で僕はアライヘルメットをいつも信じて使ってるから、他のメーカーのものを被ることっていうのは撮影とか仕事じゃない限り ほぼないんですけども、ああいうとんがったデザインね、羨ましいな、かっこいいなと思うことはよくあるんですよ、デザインがかっこいいなって。でもアライヘルメットもこういうことをすればですね、それっぽいものは作れますね。だからロッシュが被ってる AGV のヘルメットとか、顎がもうさなんかナイフのように飛び出ててデザインがすげえかっこいいし、国内だと、昭栄の X14 でしたっけ、フラッグシップのやつ、あれも形すげえかっこよくて、後頭部のこの辺に羽がついててデザインすげえいいなと思うんだけど、僕はもう頭の形とかそのフィット感とか安全性とかいろいろ考えていくと、僕は粗いヘルメットが好きなので、どうしてもこのデザインを撮りたい時にはこのツアークロス3のバイザーを外したこういう状態にして乗ったりもします。はい、面白いでしょ。で最後にですね、もう一色レプリカモデルというわけじゃないんですが、デザインが入っているものを紹介したいと思います。それがですねこちら、ツアークロス3のビジョンというデザインなんですけども、色の名前がですねこれはね、ブルーじゃなくてグレーですね、グレーというそうです。デザインが入るとやっぱりヘルメットって印象かなり変わりますよね。これね、ツヤじゃなくてマットなんですね。ちょっとマット感わかりますかね。今光はですね向こうから入ってきてる部屋なんですけど、これに、ツヤのものを持ってくるとここまでこう反射しますね。これツヤなし。ビジョンかっこいいね。この間のデツアーもかっこよかったんだけど、僕は個人的にはこのビジョンの方がデザイン好きかな。このグレーいいな。これぐらいのね、青とか赤とかの差し色が少なければ車体色を選ばないで済みますね。いろんなバイクに合わせられそうで、すごい細かくてちょっとねカメラに映るかどうかわからないんですけども、このねブルーのところがね、これモアレが出てるんじゃなくて、これはねこういうね、格子柄というかドット柄というか、のデザインになってます。ここね、この黒い点々見えますかね、こんな感じの、模様がこのブルーの中にも入っています。はい、というわけでですね、今日はこのツアークロス3というヘルメットのちょっと空張りをお見せしてきたんですけども、あのさ、普段いつも帽子かぶってるから髪降りてこないで済むんだけど、帽子してないと髪降りてくるし、もう汗びしょびしょなんだけどこの部屋。はい、そんなわけでこのツアークロス3をですね紹介してまいりました。空張りでね、本当にこんなに印象変わるね
一般的にそうだね、僕らが街でバイク乗り、バイクを乗っていて見かけるシチュエーションとしては、例えば、セローとか WR250 何々とか CRF とか、そういうオフ車の方にね使われてることが非常に多いヘルメットなんじゃないかなと思うんですけども、こういうねベーシックな白いもの、モトクロスコースとか行くとやっぱりとても多く見かけますし、ところが僕は BMW の R1200GS とかドゥカティムルティストラーダとか、ホンダのアフリカツインとか、いろんなあのデュアルパーパスの、大型ビッグデュアルって言われるバイクありますけど、そういうのになってくるとこれがねむちゃくちゃ似合うんじゃないかなと思います。で、これすごい細かい話で、あんまり面白い話じゃないかもわかんないんですけど、すげえ細かい話で、でこれさ、バイザーついてるから、やっぱ高速道路でスピードがそれなりに出た時っていうのは、このバイザーがね風でねこう触れたり、横向いた時にものすごい首がフンって持ってかれたりするんですよ。で先代のツアークロスはこれが柔らかくて結構しなっちゃってたのね。で新型に変わってここね裏にこういう補強が入ったんですよ。これのおかげでこのバイザーの強度が上がっていて、より耐えきれるスピード領域っていうのがねちょっと上がりました。ただ相変わらず説明書には、スピードハイスピード走行に向いたものではございませんという注意書きは書いてますので、これで時速300キロチャレンジとかするようなタイプのヘルメットではないというのは相変わらずなんですけども、僕がすごくその長距離ツーリングをする中で、ありがたいなと思ったのが、ここの強度が増したっていうところですね。それのおかげで首のね触れがだいぶ減りました。うん、だから荒いヘルメットの中でいうと僕が、被る比率が高いのが、まあ、フルフェイスの、RX7X で、その次が、このツアークロス3と、これのモトクロス用のまたヘルメット、シールが完全にないタイプ、もっと空気の取り入れ口が大きいタイプがあるんですけども、それを使うことが多いですね。はい、今日はですね、そんなわけでアライヘルメットのこのツアークロス3を、3色お見せいたしました。新しいヘルメットをお考えの方ですね、あの例えばこうやってねバイザー外すことで、2粒の使い方もできたりしますので、こんなヘルメットも皆さんのワードローブに入れてみてはいかがでしょうか。ということで今日はヘルメットの話でした。以上レイがお送りしました。